この2つね入れていきます。わかんないけど、とりあえず混ぜればいいんでしょうね。今あるねやつをなるべく掘らないように混ぜると。コンクリートを混ぜてどんな混ぜればいいんだろう。硬っ。そうこんぐらいでいっか。植えるか。それ植えるか。よし、いってらっしゃい。これね、いってらっしゃい。とりあえずいいかな。はい。かわいいね。かわいい。ってことで、バイバイ。